1つ目の池はダメでした。はい、残念です。たけちゃん、さっき惜しかったね。うん。いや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 。4匹目のザリガニ、不思議な男たけちゃん。ザリしか釣れません。ザリ。なんでザリなんですか。ねえ。コンコンコンといっぱい入ってうん。5匹目のザリガニ。